しゃいませ。まあよいしょ。なんかバリオが昨日からなんないんですよね。串取れさがなんだろう。なんでなんか22キロ風が、強い時はそんぐらいあるのか。抜けた。おお、これはスクール生は出れんな。もちろんパイロットだ。パイロットも油断しちゃダメだけどね、もちろん。よいしょ。あれあら、変なとこ通っちゃってる。これやばいし、まあ直接は関係ないからいいか。ダメだな、こういうところちゃんと変なとこ通しちゃったの。さあ他の人出るか。まあパイロットだったら飛べなく、まだ出れなくはない、飛べなくはないですけど、まあ、強いは強いからね。よいしょ。まあ、止まるな、でも時々こうすると。こっちの雲はどうだ、働くか。あれだな、カラビナにした方がいいな、いつも取れるように。湯がいちゃうと上でどうしようもないもんな。まあ引っ張られて困ることは基本ないんだけど、
タスクNASA さんも飛んでますね。さとみです。NASA さんもタンクの天国からパラ2機ほど出てます。いかないぐらい、ガストでねガツンと強い瞬間は多分20キロ超えてると思うんですけど、やっぱ強弱が息してるというか強弱が多少ありますね。基本強いですけどね。そんなにアスペクト高いグライダーじゃないけどな多分。意外とまだそこまで飛べないレベルじゃないね。まだうるせえは厳しいかな。でもちょっと様子見誰か出るかな。何も出そうにないけど下がるのこれ。さすがにちょっとタスクを回るほどの回れなくはないかもしれないけど、ちょっとむずいですね多分。少なくとも標準タスクはちょっときついかな。わかんないけどそんな運転も高いわけじゃないし。巻き込んで基本風が東っちゃ東なのか。お
です。 NASA さんはパラ4キロ飛んでます。はい、了解です。ありがとうございます。テイクオフまた結構な風が吹いてきて、ちょっとまだって感じですね。了解です。ちなみに、NASA トップとかは正面からやはりこっちも強めで4、5メートルぐらい入ってる感じです。あ、了解です。こっちは今6メートルぐらいに入ってたりしますね。お、鳥ちゃんいた。お、鳥ちゃんあげるか。お、よし、お、鳥ちゃんあげてるな。おお、まあやっぱ結構強いというか強弱もあるな。あとハングが1機だけか。マサさんそんなに4機だけかパラは。まだ出る人はいない。リアライザーコントロールで旋回してます。
なんか回す感じじゃないか。どうでしょう。まあ強弱がな、やっぱりな、そんな強くない瞬間はで安定してれば飛べなくないんだけど、もうちょっとな、人いなければトップランの練習、ちょっと北っぽいな、あんまいい風じゃないな。北東っぽかったからあんまよくはないね。10時っていうか、なんでだあれかな、なんか Bluetooth リセットしちゃってんのかな。いや違うな、さっきこれでやるけど、接続するけど、なんで来週大会なの、今週末大会なのに。どうしよう、バリオ故障した？いや昨日もそうだったけど、昨日の時点で出しときゃよかったな。充電切れただけかと思っちゃったんですけど、でも充電やっぱ切れてなかったんですよね。切れちゃった。つながるんだけど、この後すぐ切れちゃうんだよね。なんでだ。で、なんでこれで切れたっぽい。どうしよう。バリオフライマスターもいつね、バッテリーの調子悪いから、いつ途中で切れちゃうか分かんないんで、どうしようかな。バリオがないな、最悪なくなっちゃうな。どうしよう。鳥も上げてるし、グライダーパラも上げてるな。この辺なんか上がるな。鳥ももうちょっと前で上げてるしな。運転まで行きそうだな、あの鳥。映ってっかな、カメラ。欲張んないで今のところで回してもいいんだけど、ちょっと試しに鳥ちゃん30がどの程度かっていう。
だね。いや、どっちだ、この辺も悪くないか。悪くない。タンデムじゃないか。東だね。みんな帰るかな、下山か。ちょっとランディテイクオフの方見に行ってみるか。まだいるか。15キロ、まだワンチャンありそうだけどな。出るタイミング見れば。テイクオフ。下がるな。まだいるね。準備はしてないけどワンチャン狙ってるか。けど10時。まあ今日はちょっとバリオのあれも出したい、修理っていうかあれしないといけないし、ちょっとでグライダーもね、今週の私粛に向けてちょっと送んないといけないんで、この辺でもうそろそろ降りようかな。
下はそんなにまだ強くないと思うんだけど、まあでもグラハンはできるぐらいか入ってんの。お、よいしょ。じゃてかまあほんとバリをどうにかしないとな。フライマスターがちゃんと毎回大丈夫だったらいいんだけど、最近バッテリーの調子が悪いからね。上がるは上がるんだけど、まあ、風が強くなってくる前に降りましょう。もう予報的にはね、午後結構強くなってくるんで、下もちょっと風入ってきてるのか、立ち上げやってるもんね。よし。さっきんとこか。上がっちゃうね。とりあえず起き出しちゃいますか。めっちゃ上がっちゃうね。まだこの辺そこまで強くないね、このコードは。まあ、強くなる前に降りましょう。
まあ基本真東だね。おお、よいしょ。大体、まあ、若干ここソラトピアさんのは北東っぽいけどね。ちょっと北っぽくも向いてきてんね。やっぱ北ではないけど北東っぽくなんでちょっと高めに入ってあれしましょう。今これでもうちょっと下げたいな。よし、慌てないや、浮いちゃうかもしれないけど慌てず。あらら、おおおおおおお、慌てない。上がっちゃうけど慌てない。おお、やばい、結構強い。止まるな。ちょっと高めに行って、よし、こっちでもアプローチするしかないな。ちょっとやっぱ北っぽくなってるな。今押されてんもんね。慌てないよ、慌てない。ちょっと浮いちゃうけど、うわ、よいしょ。おお、ちょっと、うわ、ちょっと高いな。はい、ありがとうございます。ハピラミング。